嗨，大家，就是今天开始我们要看一个新的作品，叫做《章鱼批的原罪》。我也不知道为什么是叫这个名字，但是我知道它好像是一个漫改的作品。我也只是看到它这个图片的宣传和定档嘛，感觉多少是偏治愈向的。之前大概2年前吧，看过那个晚安布布的漫画，但是中间一度让我就是纠结难受，以至于我看到中间可能都偏厚一点吧，然后呢，就是先暂时搁下了，结果到现在都还没有再拿起来。当然，我肯定是会去补完的，只不过这个时间不好说。我自认为不是一个心理承受能力特别好的人。还有这免责声明啊，这让我很慌啊。OK，小章鱼。ねえ、そこに誰かいるの？这么瘦，所以是真的有个章鱼啊，这还怪可爱的呢。お腹が空いたっぴ。OK，所以这就是为什么它叫章鱼皮。OP，哇，好有童趣的这种风格。因为原罪所以进监狱吗？啊，好流畅啊！Channel，感觉很梦幻啊！啊，感觉大家都很可爱啊！宇宙にハッピーを広めるため旅をしてるっぴ。故郷ハッピー星に別れを。哦，好喜欢这种演出风格。青の惑星に降り立ったっぴが。结果这里一点都不快乐。食べ物もないしで大変だったっぴ。そんな時、静香ちゃんが助けてくれたんだっぴ。ありがとうだっぴ。パンおいしいっぴ。じゃあ本当に宇宙人なんだ。名前はなんていうの？所以它真的是有这个科幻色彩的。这个背景音乐。でも好きなように呼んでくれて構わないぴ。じゃあタコピー。大狗比。静香ちゃんが言うなら似てるのかもしれないぴ。静香ちゃんは4年生という種類の人間らしいぴ。生き物に詳しくて優しくて。静香ちゃんを見ていると。但是他看上去不是很开心，需要传播一些快乐。ぜひともお礼をさせてほしいぴ。パタパタ翼。这也太これはハッ Q ピー道了。具の一つ。使うと空を自由に飛ぶことができるんだ。哆啦 A 梦的竹蜻蜓吗？どうだったっぴか？はいどうぞ。次は静香ちゃんもやってみるっぴ。私はいいや。
变成小恶魔了。じゃあ、あとパンは給食残したやつだから気にしないで。明日もあげるよ。なんでだピ？とっても楽しいピ。他的书包上写的是死呜呜，他被霸凌了吗？どうせ何も変わらないし。哦不，また明日。他应该是在学校里被欺负了。もしかしたら空を飛んだことがあるのかもしれないピ。哦不，確かにこの星には飛ぶ生き物が多い。他只是已经过于绝望了。夜な夜な飛行訓練を。静香ちゃん、これも訓練の一つだっぴか？違うけど、ちょっと静かに。啊，他要躲他们，所以他才会注意到在这个管道里的他。学校とは静香ちゃんが毎日行ってるところらしいっぴ。それでさ、マリナちゃんに言われた通り下敷きバリバリに折っといたよ。明日の朝が楽しみ。所以他们就是今週も3枚目だ小もんね。团体。あいつまた買い直さなきゃじゃん。お小遣いなくなったかな。いやいや、生活保護の金で買えるでしょ。楽しそうだっぴね。遊びの相談してるっぴか？そうなんじゃない。あ、そうだっぴ。今日こそ俺をさせてほしいっぴ。今日のハッピー道具はハッピーカメラ。一見普通のカメラだ。啊！これで写真を撮るっぴ。伸缩手臂，我好喜欢这音乐。哦，里面也写了。哦不，宝贝。静香ちゃんはとっても忙しいっぴ。それでも明日こそきっと喜ばせてみせるっぴ。啊，我希望他真的能就是让他开心起来，好吗？これはサプライズパーティーとかで使う道具っぴなんだけど。ね。今日のパンは甘いっぴ。虽然这个音乐感觉很欢乐，但是我特别想流泪。セイラン君、いつでも素敵なアドバイスをくれるお友達道具だっぴ。今日の道具はすごいっぴ。土星ウサギの声が出るボールペン。タコピー、今日はすぐ帰らなきゃ。また明日。どうしたっぴか？チャッピーにご飯あげなきゃだ。他的狗狗嘛。チャッピー？来る？还好他还有这种陪伴在。啊，开心的笑了呢。静香ちゃんが笑ってるっぴ。以为是玩具。今日は私がご飯あげなきゃなの。家の中上がっていいよ。お母さんもうお仕事行ったから。同伴なんだって。ピ？同伴ってなんだピ？お客さんと一緒にお店行くやつ。忙しそうだピ。哦，是类似于陪酒那种吗？パパはいないの。人間はママ一人で子供を作れる。哦，他不明白。
ごい小さい頃からずーっと一緒なの。パパが置いてってくれたんだよ。私はチャッピーが大好きなの。チャッピーがいれば私は大丈夫。啊，他には何もいらない。可是他总有一天也会离去的。どんな痛いことや辛いことだって。ちょっと臭いね。やきもきするピ。なんだピこの。啊，あれ結局パパいるピ。ねえ、ハッピー星どれ？ピ、ここからは見えないピ。とっても遠くにあるピ。ハッピー星は快乐好遥远啊。静香ちゃんが遊びに来るといいピよ。私がいけないよ。哦，そんなことないピ。ハッピー星。不仅是因为没有快乐船的原因，他不相信，觉得自己能有快乐。啊，章鱼逼是还有好好被爱着的。それできっと静香ちゃんをものすごい笑顔にしてみせるピー。ハッピー星は脇あって僕がしばらく帰れないから今すぐには行けないけど、でもいつかきっと。タコピー。啊，ピーは無心だね。ピー。他们太可爱了。静香ちゃん？また明日。啊，他就被同学打的吗？静香ちゃん、早速来てくれたっぴか？啊，这太过分了。ってあれ？何か顔に模様が。あ、それはチャッピーの首のやつだ。他的书包吗？这是？喧嘩したの？友達と。不是朋友吗？人間は喧嘩すると顔の色が変わるんだっぴね。僕も照れると真っ赤になっちゃうっぴ。そうそう、だったらおすすめのハッピー道具があるっぴ。仲直りリボン。これなんてどうっぴ。静香ちゃんとお友達の小指をこのリボンでつなげばすぐに仲直りができちゃうっぴ。あ、しかも丈夫で很多事情都没有这么简单。遠くにいるお友達とも安心っぴ。いいね。それ使いたい。第一次使用道具啊！じゃあ早速お友達自分でゆっくりやってみたいから。等一下，他不会要，他不会要用这个上吊吧？还以为他打破了规则呢。啊！要看着他呀。
哦不，别这样！だけ心配になってしまったぴ。哦，这小短腿儿。ちょっとだけ。哦，这做的真的很好。だから気になるとかじゃないぴよ。リボンが無限に伸びる分絡まっちゃうこともよくあるぴし。哦不そしたら一人じゃほどくの大変だっぴからね。手伝ってあげないと。しずかちゃん。哦不，别这样！啊！しずかちゃん、何やってるんだぴ？そのリボンは柱に結びつけてもしょうがないぴよ。天呐，他已经不在了。使い方を説明するぴ。大丈夫。降りてきていいぴよ。しずかちゃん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 。已经口吐白沫了。所以这就是他的原罪吗？決して異星人に道具を委ねてはならぬ。起きて、僕が破ったから。啊！しずかちゃん。ごめんね。ごめんなさい。あまねく宇宙において死は等しく平等に定められ、覆す手段は存在しない。いかなる英知の道具であっても死者を蘇らせることはかなわない。でもこれで哦，可以回到这个时间点吗？OP 里面我看有好多时钟的感觉，是不是可以倒流回去？でもね、しずかちゃん、このカメラには特別な機能があるんだっけ。タイムカメラ機能。哦，保存できる写真は1枚だ。天呐，救救孩子吧！でもわからないから聞きたいっぴ。たくさんお話しして、もっと君を知って、君が死んじゃわなくて済む未来を一緒に考えたいっぴ。しずかちゃん、啊，君に。
靠你了，张雨皮。急にどうしたの？カメラ持って固まっちゃって。ねえ。そうカメラだ。其实类似于存档嘛，以后还是有机会就拍吧。我真是服了。タコピー？なんでもないピ。そう。あ、そろそろ下敷き買いに行かなきゃ。ピ？文房具屋終わっちゃう。じゃあ行くね。もっと静香ちゃんのことを知らなきゃならないピ。まずは静香ちゃんが毎日行ってるところ。名前は確か。学校。静香ちゃん、僕は明日から一緒に学校に連れて哦，别这样。天哪！所以就那黄毛干的是吧？我请问呢？来てもいいけど、見つかったら保健所じゃないの？それならお花ピン。これを頭に刺すと周りの人からハッピーバナに見えるようになるんだ。啊，ハッピーバナ？哦不，原罪。始めるから席について。老师也半死不活的呀。赤ちゃんが知ることだっぴ。そのうち死んじゃう原因がわかるかも。この問題よ。じゃあ、クゼ。先生、久世さん宿題忘れちゃったんだって。いや、ノートが。なんだ、そうなのか。じゃあ、東。お。干嘛呀他？わかったっぴ。静香ちゃんは宿題を忘れちゃったのが悲しくて死んじゃったんだっぴね。他要爸去拿作业。大家都超震惊，张雨绮在那里好可爱。なんだ、忘れ物か？欣慰的张雨绮，傻眼。もう昼休みですけど、いつも残して申し訳なくないの？罪悪感ないなんてさすがだな。給食費未納だもんね。あれ、まただっぴか？給食を残しちゃうのが悲しくて静香ちゃんは死んじゃう。因为这样，所以他每次面包都有剩下，可以给张雨绮呢。暴风吸入，还怪好的呢。要是世上所有事情都这么简单就好了呢。姐们儿气死了。马上给你捡回来。他没事儿吧？他干嘛呀？
好，但我真的很喜欢他这个音乐。哇！ズバリ仲直りのため相手の気を引きたいから。マリナちゃんがノートを隠してたのも同じだっぴ。这表现力太强了。ずっと見つめていたのもつまり仲直りしたいから。あれが喧嘩。そうなんじゃない？やっぱりそうだっぴ。だったら早く仲直りしないと。いたいた、クゼさん。マリナちゃんが話あるって。昼休み体育館倉庫。绝对不是为了和好。静香ちゃん、静香ちゃん、まだ行かないっぴか？マリナちゃん待ってるっぴ。行く。もう行く。哦，他知道会过去面临什么，可能这是经常发生的一个霸凌场所。タコピーはマリナちゃんと話したことがないからそんな風に言えるんだね。ピ？そんなことはピ。啊。哇，好生动啊！僕が代わって二人を仲直りさせちゃうっぴ。おっそー。大変な喧嘩だってちゃんとお話しすればきっと。ごめんぴ。何その喋り方変なの。あのね、マリナちゃん。他之后可能会霸凌他更惨嘛。したいと思ってて。いや、キモいってその話し方。やめてって言ってんの。ごめん。急にアニオタか？僕とかピとか。キモいのは知ってたけど、嫌だからやめてね。怎么突然重伤？だけど、お前最近さ、調子乗ってるよね。給食とか。他觉得违抗了他。話すっていうか、ほっぺが熱いっぴ。ハッピー星ではあんなに強く相手を触ることはない。给你们这些外星人一点震撼。お涙はあれ？何？怖い。ちゃんと話聞こうよ。マリナ啊！気安く呼ぶなって。映るからアバズレが。他之前衣服上也有脚印儿。痛い声が出ないっぴ。辛い。泣きたい。逃げたい。张玉碧这下也知道是什么样的感受了。
ね、マリナちゃんがなんでこんなことするのかわからないけど、でも話せばきっとわかるはずだから。お前にだけは言われたくない。この人間のクズ。男に寄生して生きてるアバズレ。哦，是不是他妈妈破坏了他们的家庭吗？返してよ。マリナちゃん、待って。だからその喋り方やめろって。あ、これ無理だ。啊，コピー？但是这也不是他伤害小静的理由，他不能就这样凭着这个去如此伤害。なんであんなことをするんだっぴか。そうだ、確か。お前最近さ、有时候可怜跟可恨它并不是互斥的。宿題もさ、自信満々に答えちゃって。あれ、もしかして。カッコ2は162です。僕のせいだっぴ。外星人都害怕了，一个孩子怎么有这样的眼神呢？怖くて一歩も動けないっぴ。静香ちゃんを助け。小静可能每天都是这样的处境啊。でも。他还是要去踢他吗？啊！但是我估计在这种情况里，可能他们老师根本没有什么用。比如说那个黄毛有家境、有权利之类的。東くん、次の学級会の議題にしようか。来週の水曜だから。うん。本当に大丈夫だから。じゃあ。違う先生に相談するとかは？体育のほどや先生とか。僕は児童会でよく会うから。あの人ちょっと怖いし。どうせ変わらないよ。じゃあね。じゃあ。さっきの子はいいんだっぴか。うん。そうだっぴか。不是说没有人想去帮助他，而是根本就没有任何的用。なんでしょ。先生が不思議がってたよ。クゼが呼びに来たのにクゼが殴られてたって。そのおかげで顔だけで済んだ。啊，那还是有阻止。いろいろやってくれてるんでしょ。宿題の答え知ってたり、給食とかなくしたノートも出てきたし。違うんだっぴ。そのせいで静香ちゃんは。也并不是因为他了。这些家长。
这破学校是非去不可吗？恨得太深就是爱。マジあいつなんなの今週。調子乗りやがって。哦，他爸妈肯定吵架。パパはお夕飯あの人と食べるそうだから。マリちゃんももう少し早く帰ってくれればいいの。都是这些家长的错。怒られちゃった。マリちゃんはママの味方だよね。ママのお話聞いてくれるよね。哇，什么恐怖片儿？哇，我鸡皮疙瘩都起来了。看得我真的好难过呀。在管道里找到他，这个 ED 好好听啊。其实都是原生家庭的错吧，本身这种错就应该是大人们来承担，不应该是下一辈小孩们去承担这一份仇恨。而如果本身就处在这样一个就是有暴力倾向所浸染的家庭氛围里的话，小孩也会有这样的倾向的。尤其是最后茉莉她妈妈那种恐怖的氛围，能感觉出来茉莉还只是她妈妈的可能1/10不到，就是这1/10都不到的恐怖气息都让一个外星人就是不敢靠近。虽然能明白就是莫莉奈她所在的可怜处境，这并不能就是 justify 她对于小静的所作所为吧。但非常可悲的就是这些家长的错，他们两家之间的关系最后得出的这个果却是让这些孩子们去承担了。而且他们本来就是还是小孩子的这个思维方式，可能想的也并没有能到那么多，就只能就是非常直截了当的可能去加害了。但不管怎么说，这第一集做的实在是太好了，就是这表现力非常非常的强，包括节奏各方面也特别好。我才发现这都已经看了将近40分钟，而且刚 ED 里面出现的一些就是这些工作人员的名字也有很多非常眼熟的，感觉是大家非常倾尽自己全力的一个制作呢。这么看下来的话 ，OP 纯有一种被诈骗了的感觉吧，做的是如此的梦幻，大家都是非常和谐的，然后朋友的这种关系根本就不是。这一点还有在其他地方有所体现，就比如说他经常会穿插一些非常非常就是活力有朝气的这种音乐配乐，但我觉得这更加让我感受到悲伤吧，尤其是小静她还是在一个就是这样子年轻的年纪，她本应该是有个非常美好的童年的，应该是充满
满童趣，就像 OP 里展现那样的。但是他真实的遭遇和他脸上的伤疤都是跟这些就是看似非常梦幻的元素是非常割裂的。茉莉作为这种小孩子心态，很有可能就是直接把这种家庭的矛盾非常直白的就是嫁接到了就是小静的身上，这是一个他能真实接触到的报复的对象吧。在他的这个家庭环境中，他的这些情绪又无处发解，所以他就都发泄在了小静的身上。当然他一切就是他自己本身的苦难，我觉得并不能作为任何事情都不能作为一种霸凌的借口。正是因为小孩子们还在建立这种就是价值观的时刻，所以家长和学校才如此的重要，去约束他们，去教会他们正确的这种道德准则。其实除了一闪而过的老师和最后结尾出现的茉莉的妈妈，其他大人好像一直都是一个隐身的状态，根本看不到他们任何的存在感，而他们理应该是在这个时候最挺身而出的人。我也非常喜欢这个小章鱼逼，就是他的存在真的是太可爱了，就是而且做的他非常的有动态，非常的软糯的感觉。他就是属于是太单纯了，一切事情想的太过简单，他作为一个外星人的存在。而且我真的太喜欢他就是一些跟小静的小互动啊，尤其是用他那个软软的这个小触角去碰小静，包括就是他对主角的这种陪伴、依赖和一些责任感。正是他这种就是宠物加上这种同龄孩子的结合体，所以就是让小静有了觉得这种学校最近好像过得还好一些的那种感受吧，就是承载了这个时候小静非常需要的这种陪伴感，而他会主动的去温柔对待小静。我觉得他真的是给小静就是这破损不堪的内心留下一个温柔的角落吧。而且如果不是章鱼皮的存在，就是可能读者们或者说是观众们会在这种过于压抑的这种情节或这种画面中难受的喘不过气吧。就是章鱼皮的存在又好像让我们得以在这种情景中可以有所呼吸，而且正是因为它单纯的视角更能看出这个世界，这个蓝色星球世界的复杂的人性。虽然这第一集色彩很鲜艳，线条有一些比较抽象，但是整个氛围是非常非常压抑的。就是越说越让我有点想到来自深渊，就里面的角色都画的也是很可爱，小孩那种软软的感觉，但是内容可完全不是那么的可爱的。我还是非常期待后续的，尤其是这个制作真的是给了我很大的惊喜嘛。我也很想看到更多，就是尤其是章鱼皮和小静他们这个关系的演变，也不知道莫莉奈会不会得来他所应有的一些惩罚呢？那这期视频就要结束啦，我们下次再见啦，拜拜。